はい、皆さんこんにちは、井上です。今天我们要学的是て、よかった、レオンファ。て、よかった、它的意思是还好怎样的意思。比如说生活中还好找到钥匙，或者还好赶上电车，或者还好很顺利等等，就是常常会用到嘛。对，但很多学生不太会讲这一句。其实很简单，所以今天就是大家一定要学会这个句型，然后多造句哦。OK， 好，那先看第一个例子，还好找到钥匙，怎么说呢？找到，見つかります。好，它的第一型見つかって。整句话，鍵が見つかってよかったです。鍵が見つかってよかったです。还好找到钥匙。所以呢，动词贴形加よかった，还好怎样的意思哦。OK， 好，那我们多看例子。好，第一个，还好赶上电车，赶上，間に合います。好，它的贴形間に合って。整句话。電車に間に合ってよかったです。電車に間に合ってよかったです。还好赶上電車。好。那第二个。还好你能参加这个 party。好。参加参加します。好。那能参加参加できて。就是要变可能动词。好。整句话。あなたがパーティーに参加できてよかったです。あなたがパーティーに参加できてよかったです。OK。好、那第三个。还好很顺利。还好很顺利。这句话就是常用到嘛。好。那顺利的日文。うまくいきます。うまくいきます。好、那整句话。うまくいってよかったです。うまくいってよかったです。这个日文也是常用到，所以一定要学会背起来。好。最后看練習問題。好，第一个 A 说，これ私が作ったケーキです。食べてみてください。这是我做的蛋糕，请吃看看。然后 B 说，ありがとう，谢谢。とても美味しいですね。很好吃哦。然后 A 说，お口に良かったです。好，这个要学一下。还好符合你的口味。符合口味，お口に合います。所以它的贴心。お口にあってよかったです。お口にあってよかったです。第一个是对的。OK。那第二个。今日はいい天気ですね。今天好天气よ。然后比如说、はい。ほんと今日はよかったです。好。常常会说、还好今天天气很好。就是会晴天。好。那晴天的动词是晴れます。它的贴形。今日は晴れてよかったですね。今日は晴れてよかったですね。好，这一句话在运动会啊、去旅游的时候就会常常用到。还好今天晴天。今日は晴れてよかったです。一定要背起来。OK。所以呢，动词贴形加よかった是还好怎样的意思，这非常常用到，所以大家多造句多练习哦。OK。好，那最后有什么意见的话，就请给我留言或者请加我 LINE 好友。那如果喜欢这个影片的话，就请帮我按赞，然后也希望支持我的频道。好，那下次的课见哦。OK， 今天的课到这边，拜拜。